はい、皆さんおはようございます。日本国内ツアー開幕戦、トンケンホームメイトカップサードラウンドです。おはようございます。多くのギャラリーにお越しいただいております。それではちょっと一人ずつ奥まで行きたいと思います。一番手前は川村正弘選手です。シュールな光景は誰かになるんでしょうね。まだ覚えてる。昨日なんて言っとったっけ。あれどうしよう、あれも違う、ね、なんかもらったんやけど、このレンズの幅が多少大きくて金つまんで、金つまんで。この天気でもやるんですかサングラス。そうなんですよ。まあいいね、明るくなるもんね。レンズの交換中。そういう面だ。壊れるつ。あ、こっちすんないと。え、どうする？で、どうする？で、両端を入れて。両端先入れるんですよ。こうじゃ無理だな。富田正弘選手です。インスタートのスタートですね。の最終組でのスタートです。予選ラウンドと決勝ラウンドでは練習の場所が変わります。選手です。花粉症に悩まされています。マスクしてのプレーになります。トータル6アンダーで最終組の一つ前、川村選手、高山選手と一緒に回ります。ソン・ヨンハン選手です。最終組、トップを4打差で追いかけます。2位タイです。入ってきてます。
この姿は片山慎吾選手ですね。また独自の独特な器具を使って練習してます。こちらには時松隆光選手がやってきました。先に後ろに行きたいと思います。おはようございます。ちょっと怖いですね。フィニッシュが取れないですね。高台からの練習場なのでちょっと怖いそうです。原口さんは2階打席で雨の日に出て滑ってギリギリまで行っちゃって、それからの怖くて、それは成田さんだけ決勝ここ練習しないですか。天気はですね、本日午後は雨予報となっています。予選なんで左に体重持って決勝なんで右に体重持って、ちょうどいいして高山選手の後ろでやってるのは石垣雄選手です。
そういうイメージをつけながら練習してますね。マレーシアから呼びました。ラス。ラス。ラス。タカ。では一度最終組の二人の方にも行きたいと思います。ラス。時松流光選手ですね。選手は勝負の時は全身黒を着てるイメージがあります。黒が好きなんでしょうかね。去年ブリヂストンオープンで優勝しました。一昨年は福島オープンで優勝しました。
練習場には最終組の3人だけ残って、あと高山選手ですね、あと4人残ってます。選手も言ってましたが、ここは左がこんな感じで崖になってるので練習するのが怖いと言ってました。左体重にするのが怖いって言ってましたね。予選ラウンドまでは下の方で、下に練習場があったんですが、決勝ラウンドはこちらの方に場所が変わってます。東京系列で夕方4時から放送がありますので、ぜひそちらでもご覧ください。ムービングサタデーどう動くのでしょうか。それではこの辺りで失礼します。ありがとうございました。